はい、黄金世代のことで、噛んだ。はい、もう一回いきます。黄金、はい、黄金世代のことでございます。今日なんですけども、朝の東京行っていきたいなと思います。おはようございます。というわけで、なんかね、ビリー・アイリッシュが最近、もともと露出をすごい抑えた衣装だったんですけど、ビリー・アイリッシュが急に露出がすごい、衣装というか、まあね、PMV になって話題になってましたけど、はい、なんでしょうね、大人の階段上がるなんですかね、登る上がるなのか。はい、というわけで、昨日ちょっとね、トーマさんの方に朝のトークお願いしちゃったんですけど、トーマさんちょっと言い回しが大げさだったんですが、まあ、なかなかね、こうもともと YouTube を始めれるきっかけもそうなんですけど、やっぱり自分の中で時間が作れるところが増えたっていうのが一番、大きい始めていくきっかけでもあったんですけど、やはりこう自分で時間が制御できない、大人になると多分皆さん感じると思うんですけど、自分で自分の時間を使えることっていうのは結構限られてくるのかなと思うんですが、特にね、自分は、まあ、個人事なんですけども、20代の時はほぼ自分の時間っていうのがなくて、呼ばれれば行かなきゃいけないような環境だったので、呼ばれたり、もしくは自分のね、プロジェクトの中、まあお仕事ですね、お仕事の中でやらなきゃいけないことがあればやらなきゃいけない環境が、多分仕事の環境があってもやっぱ30半ばくらいまではやっぱり自分で自分の時間を自由に使えるっていうのは本当にごくわずかだったかなというような感じだったんですけど、まあ、昨日ちょっと久しぶりにその自分で時間を作って、まあ、特に朝のトークなんかはもうルーティーンで寝る前にこう収録して、あ、じゃあ今日もね一日っていうところで、まあ、やっているような状態なんですけども、ちょっとね朝のトークが取れるような状況でもなかったので、ちょっとね急遽トーマさんにお願いしたというような形でございます。はい、さあ、いよいよですね、いろいろ、告知がされてきたんですけども、どうやらドリコレは海外みたいですね。世界に羽ばたくっていう単語が出た時に日本ではないらしいんですよ。はい、日本ガチャなんかね、それはもうザッキーさんがコメントでいただいたんですけど、世界に羽ばたく戦士っていう風に出たら海外で、戦い青き戦士たちっていうのが出ると日本らしくて、ということは日本パワーを集めてる人からするとドリコレは今回スルーなのかなっていうところみたいですね。なるほど、ということで、そういう参考になりましたね。世界に羽ばたく戦士で日本はないんだと思って、確かに日本の場合は必ず戦い青き戦士なので、ドリコレは海外確定というみたいです。はい、それでいくと、多分日本は多分20選手くらい出ると思うんで、ドリコレの前後、まあ、ドリコレの週以降に多分月曜日、また、来週の月曜日が、ジノヘルなんです。こちらが新キャラっぽいらしくて、旧キャラの潜在ではないらしいというのがコメントでいただいてたんですけども、来週の月曜日は多分優勝でドリコレの流れの後から多分日本の、優勝出てくるんじゃないかなと。そして水曜日か金曜日、ドリコレにかぶせながら日本のね第2弾ガチャやってくるんじゃないかなと思うので、だいぶちょっと自分としてはしばらくお休みでいけるのかなと。欧州セレクションガチャがね今週金曜日から来ますけども、まあね、今回良かったのがやっぱりディスコードのお知らせも読みましたけども、ピエールがね、ピエールナポピエ揃えたい人からすれば、まあ、非常に天井がねついていい傾向なのかなと思います。はい、逆に自分はもう置いてかれてしまうような環境になるんですけども、日本のガチャが全然出てこないので、多分第4弾とかまではね、フェスとかを含めると新規ガチャ扱いは6弾くらいまであって、で今月がドリコレがなんだっけ、これ世界に羽ばたく選手たちなので、来月は日本パンになるのかなと、まあ、去年とはねちょっと若干テレコンになるような形なのかなとちょっと思いました。はい、さあ、ここに来てじゃあドリコレ誰なんだというところで、トーマさんはドイツをすごい推してましたけどね、もう今年はドイツさすがに来るでしょうというところで、カルツシェスターみたいな主力級のキャラがドリコレに来るんじゃないかなっていうのと、多分ピックアップはミカエル入ってくると思うんですよね。だってね、ミカエルね、守備技やっぱS のパスかないと結局ミカエル取っても機能しないじゃないですか。まあ、読みがちの A で取れるとは思えないので、
やっぱりね S の読みがちのパスか、そして S のタックルがあることで、ミカエルがね生きていって、絆が 4.5 生きると思いますので、その辺のねジレンマとかも結構皆さんねあるんじゃないかなと。でも素早いパスカットくらいだと、まあ、タックルはね一つ置いといたとしても、ショップで素早いパスカットを置かない理由ってすげえね、ちょっと自分的にはみたいな。今回ミカエル取った人でドリコレ持ってない人だと、じゃあパスカつけれないじゃんみたいな感じなので、まあ、その辺はどうなのかなとちょっと思いましたね、はあ、あとはディスコードの方で A 技のキャラとかで遊べるとか、まあ、周年大まかにあの高反応で選手設計チーム頑張ってくれたみたいなコメントあるんですけども、でもやっぱり潜在してすごいが一番があのユーザーというか自分たちプレイヤーとしての一番がっかりするのは、やっぱり潜在来てもなんだか現行で戦えないんだみたいな感じになってしまうとね、やっぱり全然なんだこれみたいな。じゃあイベントでもクリアできなかったらイベントもクリアできないみたいな。なのでイベントもクリアできない、オンラインでもねあのスタメン入ってこないってなると、ね、この潜在ってこのキャラクター終わっちゃったんだなって非常にがっかりすることかなと思いますので、まあ、今後ねぜひあのその辺で、まあ、どちらかにしてほしいですよね。イベントでは非常に活躍するキャラクター、もしくは、オンラインでも使えるキャラクター、このレベルまではせっかくのね大事な潜在だと思いますので、まあ、自分はね非常に潜在はね今までないか、例えば今だと、残っているのがワンツーの美咲くんですよね。はい、ワンツーの美咲くんとかね、どんぐらいブーストするのかなっていうところ、うん、このキャラクターは非常に気になっているのと、あとサンパウルの翼くんただもう翼くんどんだけ育成してんだよみたいな感じに自分的にはなってるんですけど、サンパウルの翼くんっていうのが今ねあの当時5万をね唯一超える捨てというところで、じゃあこれがどれくらいブーストするのかっていうところが非常に楽しみなんですが、まあ、ただ今ライジングさんをしてるので、クラブ系のキャラっていうのは周年以降じゃないかなと思います。はい、ただねあのここ1、2年あんまり裏切らないのが周年、まあ、周年ごとに代表やってその他でクラブをしていくと、で話の流れですね、今あのシナリオのストーリーとかもクラブの方に、ね、移行しているので、周年以降はまたクラブの方がねあの絆とかデバフとか、まあ、デバフはどうなんだろうな、まあ、絆もりもりとチームスキルを持ったキャラクターっていうのが出てくるかなと思うので、まあ、その辺をね加味しながらやっていくっていうのもいいんじゃないかなと思います。はい、さあ、あとですねお知らせで昨日トーマさんも言ってたんですけど、今日のですね22時から、タイムアタック、はい、トーマタイムアタックやりますので、もしも、ね、全然クリアしてない人とかいらっしゃいましたら、じゃあ一緒にね、時間ある限り、まあ、トーマさんはね今回あのなんか YouTube をちゃんと、まあ、編集してるのもあるんですけど YouTube を見てくれたみたいで、事前にデッキを、ね、あの動画の中から拾いながら準備してくれてるみたいなので、意外とテンポよくデッキを組むところっていうよりは意外とテンポよくいけるのかなとちょっと思ってるんですけども、じゃあ実際ね蓋開けてどうなのかというところで、ぜひねあのお時間ある方は、トーマタイムアタックぜひ一緒にね最後まだクリアしない方は一緒にクリアしましょう。はい、さあ、もうラファエル見たくない。ラファエル今日すごいショックだったのが、ラファエルのタックルがせっかくねあの S 技積んだんですけど、普通に翼くんにドリブルで抜かれるというところで、これはね非常にあの、まあ、もちろんあの突してないのもあるんですけども、はい、まあね、もうちょっとねあの翼くんの体力が高いうちであればドリブル止めてほしかったなというようなところでございます。はい、さあ、今日はこの後動画はですね多分お昼かな、お昼は今回の箱の、ディアス翼などのステちょっと見ていこうかなというところで、チームスキルというか、まあね、スタメンのメンバーが同じ属性であれば結構強いんじゃないかなと思っております。はい、じゃあ11、その中だったらじゃあどうなのかな、ステがなかなかどうなんだろうな、ドリコ、まあちょっとね話は変わっちゃいますけど、ドリコレとかで皆さんどれくらいの数値があれば満足度高くなるのかな、まあでも絆に依存する部分は結構大きいのかなとちょっと思うんですけれども、まあ、絆でねブーストさせたい人っていうのは結構いらっしゃるかなと思うので、まあドリコレがどれくらいついに 6% とか出てくるのか、まあね 4% しかやらないって言った中で 4.5 出してますから、まあねドリコレ超フェスとかで 5% でチームスキルはないみたいな、チームスキルは自分たちに乗らないみたいな形の打ち出しをしてくるかなとも思いますし、まあじゃあ実際ね蓋開けてどうなるか
かというようなところです。はい、まあ、超フェスですね、いわゆるドリフェスに関してはトーマさんと自分の予想では即のシュナイダー、力の、ミスギ君というのが自分たちの予想なんですけども、じゃあ実際これがね当たるかどうかっていうのは、3週目4週目の、ガチャの動向次第かなと。今まで翼くんは第1弾第2弾だったんですけど、他のキャラの第1弾第2弾というのはないんで、もしかしたらね今回あの第1弾第2弾っていうのが、生まれるかなと思うんですけどね。はい、ちょっとねその辺ちょっと楽しみにしていければなと思います。はい、さあ、というわけで、いつもご視聴ありがとうございます。よかったら、チャンネル登録よろしくお願いします。なんだかんだねもう周年もね、全体の4分の1くらいはね、全部明らかになってきて、あとはどんなキャラクターかなっていうのと自分の的にハマるのかな、そして自分の、絆ハマるのかなというようなところかなと思います。はい、そしたら今日ねもしお時間ありましたら夜の10時からトーマタイムアタック遊びに来てください。いつもご視聴ありがとうございます。皆さんね急に暑くなっておりますので体調などね変化、気をつけていきましょう。それではまた。